んですけども、ヒナタクワガタのヒナタクワガタのオスがいたので、今日は捕まえてきました。今日はヒナタクワガタはどうやって生きているのかじっくり見せます。それを感動で見ていてください。蓋をまず開けます。でヒナタクワガタをこうやって取ります。これヒナタクワガタです。で本当はモサやこのヒナタクワガタは生息するものがアフリカしかいないんですけど、入学されて飛んできたらしい。飛んできてこんな感じで日本によく住んでるらしいですよね、こういう感じのヒナタクワガタが。で今家に帰ろうとしていますが、まあ、この子はよりっていうか感動的なヒナタクワガタですよね。で今落ちちゃったんですが、このヒナタクワガタ実はアフリカに生息しないものでレアなんですけども、これはアフリカ三段ギワっていう町に生息するヒナタクワガタであり、そこに行った場合今ヒナタクワガタが潜りそうになってますよね。ここをじっくりお見せします。そのうち喋らないと思うんですが、ちょっと見ていてください。ここに今ここから水がありますよね、この4つの箇所に。そのヒナタクワガタはそこに潜って生きようとしている。そこであったかくなる、この下であったかくなりたいんです。それでこの下に食べ物も生息されてあるので大丈夫なので、それで今日は餌をあげていきます。昆虫ゼリーをあげていきます。それで今日はこのムービーが終わった後は昆虫ゼリーを開けていきます。で今日はここまでにしますが、よく見てくれてどうもありがとうございました。今日は見てくれてどうもありがとうございました。バイバーイ。